ださい。2番線に川越市行きが参ります。ホームドアから顔や手を出したり寄りかかるのはおやめください。安全のため駆け込み乗車はおやめください。現在前方の踏切において直前の横断があった影響で安全確認を行っております。現在前方の踏切において直前の横断があった影響で安全確認を行っております。現在前方の踏切において直前の横断があった影響で安全確認を行っております。安全確認が取れ次第運転再開となります。現在踏切道の安全確認を行っております。安全確認が取れ次第運転再開となります。ホームドアが離れてしばらくお待ちください。お客様がお入りの全散歩中おりますことをご案内申し上げます。現在前方の踏切において直前の横断があった影響で安全確認を行っております。繰り返し2番線左電車をお待ちのお客様にご案内いたします。